ようこそマリス・ミゼルの奇妙なサーカスイル・チルコ・ストラーノの世界へ。今宵満月を彩るめくるめく幻想の宴へ参りましょう。あの不思議な一団を見たことがあるかい？満月の夜、あいつらはどっからともなくやってくる。町から町へと旅をしながら、気に入った土地が見つかると足を止めるんだ。奴らの音楽を耳にしたら最後さ、もう戻れはしない。決してね。さあ、躊躇は無用。美と快楽と苦痛のラビリンス、イル・チルコ・ストラーノの扉をくぐりましょう。彼ら5人の技師が今宵あなたを魅惑の世界へ誘います。レディース・エンド・ジェントルメン、最初にご覧いただくのは、裏社会を生きる謎のナイフ使い、華麗なる剣の舞を独とご堪能あれ。この刃をご覧ください。実に清らかな輝きだとは思いませんか？お望みのまま私が全てを切り裂いてあげましょう。闇の移ろいも、可憐な花びらも、それともあなたの胸を貫きましょうか？目にも止まらぬ見事な剣さばき。水を打つ静寂を極めた会場には、風を切り裂く音だけが響き渡る。さあ、息を呑む前人未到のエンターテインメントはまだまだこれから。いよいよ中国3000年の歴史を打ち破る謎の小動物使いの登場です。さらなる拍手喝采を。静かに。かつてこの世に存在するこれらちっぽけな命は、常に人類から疎まれ、潜むように生き抜いてきました。かわいそうに、未来永劫この子たちは忌み嫌われることでしょう。その積年の恨みを今ここで晴らすのです。さあ、見せておやり、私のかわいいしもべたちよ。ジェリービーンズはポケットの中でカラカラと跳ね、ポップコーンマシンからはバターの香りがほとばしる。オレンジエイドのほのかな苦みが舌を刺し、潰れた虫の腹からは青き体液が流れ出す。意のままに操られるおぞましき生き物たちに、人々の高貴な目が。驚
くのはまだ早い。とても大きな声では言えないすごい出し物をこれからゆっくりとご覧いただきましょう。何の因果で生まれたのか、世にも珍しい生贄の者たちが白日のもとにさらされます。はっきり言いましょう。引き返すなら今です。これからお見せする数々の生き物は苦痛と悲しみを背負ってしか生まれ出ることもできなかった。実に不遇なる運命を背負った者たちです。一目見た瞬間、そのあまりにも重い人生の風に見る者の心を拭いようのない背徳の念で満たすでしょう。それでもと望む方のみご覧ください。さあ、二目と見られない悲しき者どもです。自然のいたずらか、それとも神の怒りか。悲しき者たちのかすかな悲鳴は人々の歓声にかき消される。続いては目にも止まらぬ究極の技でとくと盛り上がっていただきましょう。本日のメインイベント、曲芸師の登場です。熱烈なる拍手でお迎えください。どうぞ。皆さん、思う存分楽しんでますか？拝見するにまだまだ夢の世界を見足りないという方が多いようにお見受けします。ならばここでとくと幻想の世界をお見せしましょう。覚醒と無双が混在する甘い甘い幻の空間へあなたをお連れします。キラキラ光る七色の幻想、逆行する時の波間に漂うため息、終わらない白日夢が永遠の世界へと誘う。今夜の出し物もいよいよ最後となりました。夢心地な迷宮の旅がいよいよ終焉を迎える瞬間です。心の準備はよろしいでしょうか？それでは登場です。幻を操り奇跡を呼ぶ東大きってのマジシャンです。あなたの望みを叶えましょう。何なりと欲望のままにお申し付けください。運命は全てこのトランプの中に隠されているのです。奇跡を起こすも絶望を呼ぶもあなた次第。勇気がある方にだけ蝶の鱗粉のごとき光り輝く魔法の粉を振りまきましょう。よこしまな欲望も溢れ出る煩悩も彼の手にかかれば思いのまま、指先から放たれる魔法の粉に甲骨の笑みを浮かべるのは誰でしょう？あの不思議な一団を見たことがあるか？満月の夜、あいつらはどこからともなくやってくる。町から町へと旅をしながら、気に入った土地が見つかると足を止めるんだ。一度やつらに見られたら最後。そう、最後さ。用心するんだな。
さあ、いかがです？今宵あなたも迷宮の旅へ参りませんか？